僕は池田先生が亡くなるときにこの本が出たということは、池田先生が最後にこれで気づけよと、これでも気づかなかったらもうおしまいだよと、今までいろんな意味で先生は我々にね、メッセージを送ってくださいましたけど、最後の最大のメッセージがこれで気づけってことなんですよ。今の原田思考部のおかしさに、ね。気づかないと、本当に振り落とされてしまいますよ。大商人、秋田先生から。で、その根拠は何でしょうかって、僕最近わかんなかったから、なんで方法もご本尊から南無妙法蓮華経に変更されたって書いてあるだけなんだけど、これで方法が変わったって四方さんが言うんですけどね、その根拠何ですかって、まあ、聞いときながら自分で探して、